なんや、今日は劇場やっとらんやんけ。そっか残念、じゃ帰ろうか。しゃあないな。うん。今度はなんだよもう。宝くじやん、買ったろ。あら、金がない。首つく、お前も半分出せや。ええー、ただでさえ小遣い少ないのに。当たった金ではイラが民族記念館を回収するで。食う夢が広がってきたで。邸宅も作るで、2階にはイのアトリエを作って。地下には首つくの音楽室や。あ、いいねそれ。せやろ、そうとなればさっさと買いに行くで。おばちゃん、1枚もらうで。どれにしようかな。神様の言う通り、よしこれや。僕とアドルフは大いに夢を膨らませた。愛、熱狂、壮大で大胆なアイデア。若い僕らには何でもあった。ただこれまではお金がなかった。でも欠けていたピースが埋まろうとしている今。僕たちの前に障害はもう何もない。